はい、始まりました。始まりました。そちらの方いらっしゃいませ。矢上隼がお送りします。誰かと添い遂げる、ときめきメモレルガールズサイドパート5でございます。というわけでですね、前回、葉月くんにターゲットを絞りました。というわけでですね、イベントをガンガンこなしていきつつ、ちょっと葉月くんにですね、そぐう女になるように頑張っていきたいなと思っております。ドクロできるとかやばくね。お正月。さあ、今日から新しい一年の始まり。姉ちゃん、姉ちゃん。お。入ってもいいか？いいよ。もう入ってるってば。どうしたの？届いてるぞ、年賀状。お。ほら。年賀状。なあなあ、届いたの男からか？俺も気になるわ。誰から？藤井ちゃんからだ。お正月から力いっぱいだな。日室先生。ああ、鈴鹿。うわあ、葉月くんから来てね。なるほどね、これが一つの指標か。うん。明けましておめでとう、日室だ。おお、先生。明けましておめでとう。ああ、明けましておめでとうございます。しっかりしなさい。はい、すいません。ところで、私はこれから初詣に出かけるが、君もどうだ？おお、先生から。もうちょっと行くか、それは。もうこれはこれでね、着ていく服？服、ああ。もう服買いに来て。明けましておめでとうございます。それでは出発する。はい。まずは来週の日曜日で服買いに行こう。うん。はい。この先は混雑が予想される。はぐれないよう気をつけなさい。あ、そうですね。大丈夫かな。行くぞ。オッケー。はぐれるんちゃうか。はぐれなかった。恋愛成就、相手はやっぱり葉月くん。その願いやったー、叶えて死んぜよ。謎の力叶えそうな気がしたっつって、まあ、パラメータ足らねえと。引くつもりか？お、どういうこと？引きますよ。早くしなさい。日室先生も引いてくださいね。黙りこくりやがった。今年の運勢はどれどれ。私の今年の運勢はと、きたこれ。大吉、今年はいい年になりそう。日室先生はどうだったんだろう。くだらん。あー、悪かったのかな。実にくだらん。あ、悪かったのかな。あの、もしかして大凶だ。あ、あらら、よかろう。大凶とやら威力はどんなものか一年かけて検証させてもらう。先生、そういうもんじゃない、おみくじって。うん、なんだろう、意外と気にしいなところあるのね。これで本年の初詣を終了する。あのさ、あの、校外授業みたいに言わないで。矢神、忘れ物はないな。大丈夫です。よろしい。それではこれで解散する。うん、完全に校外授業と一緒なんだけど、トーンが。オッケー、来年は葉月くんと来るよ。来年は葉月くんと来るためにまずは衣装買いに行こう。もうなんかディスられるのは勘弁だ。あれかな、意外と葉月くんだったらそのブティック系の衣装の方が好きでいてくれるかな。なんかそのカジュアルな感じよりかはちょっと大人びた感じの、それぞれがなんか季節とかだから、七分丈のシャツに、ボトム、なんか違う感じすんだよな。ベルボトムとかもなんか、ブーツカット、全身は何がある？あー、エプロンドレス、長袖のワンピース、ワンピースいいじゃん。デザインはババ臭かったけど。で、あとは、まあ、ブーツカット。まあ、これぐらい買っとけばちょっと選択肢もあるかなって感じだよね。オッケーオッケー。だバイトせっかくやってるんだから。あ、藤ちゃんだ。はい、で見て、あのワンピース、あと1着なんだって。欲しいな。でもここ高いしさ。わかる。ボンジュー、2人お揃いでお買い物。おお、須藤ちゃん。うわ、須藤、この店でお買い物。まあね、でも既製服ってやっぱり私には合わないみたい。あの、須藤ちゃん、思ってる以上にね、須藤ちゃん今着てる服似合ってないよ。うん、ダイエットすれば着れるんじゃない。喧嘩するなよ。何よ、バチバチしないの。はぁ、ギャリソン。ギャリソン、お、ギャリソン、はい、お嬢様、あのワンピースが欲しい。かしこまりました。おい、エクスキューズも、私も気に入っちゃったの。わわわわわわ、藤井ちゃん。なんか藤井ちゃんがただただ、待って、選択肢もなかったからしょうがなくない？俺悪くなくない俺悪くなくない？おう。で、魅力を上げていきたい。魅力を上げて、なんだ、8日のあの、カバンはなんだ？あーっと、1月。
ニュースは、臨海地区に新しいデートスポットで、水族館ができました。で、ゴローのおしゃれコラムは、チャオみんな恋してる、私はもうダメ、心がピューピュー隙間風、寒い寒いわ、そんなだからホットホットな流行を説明しちゃう。今の流行りは何といってもデザイン T シャツ、あ、変わらないね。指輪、あ、ごめんね、なんか今楽しみにしてる人いたよね、ごめんね。はい、どうぞ。はい、どうぞ。もういい？もうゴロのセクシーテスト今月大丈夫？はい、お疲れさまでした。というわけで魅力を上げていきましょう。もうバイトに魅力を上げに、とで12日、来週か。じゃあいけるだ、がっつり上げてって、魅力をガンガン上げてって。なんだ、教室でおしゃべりしてたら遅くなっちゃった、近道しようと。あ、教会前だ。そういえばこの教会、いろいろな噂があるけど、なんだろう、私懐かしいような。キャッ。おっと、失礼。お、大丈夫かな。は、はい。すまなかったね、ついこの教会に見とれてしまったんだ。ほう、いえ、私の方こそぼんやりして好きなんです、この教会、とっても不思議な感じがして。そう、この教会には魔法がかけられているんだ。お、なんだこいつ、ファンタジーか。魔法、妖精パックの魔法さ。それより怪我はないだろうね、お嬢さん。お前、妖精パックを下隠しにして会話を進めるんじゃないよ、お前。よかった。なんやねん、あいつ声が学園長っぽかったけどね。で、今週は吹奏楽に行かなきゃいけないから吹奏楽に出て、で、ストレスが若干気になるかしら。まあで、まだ春物になってないのかな。服を買いに行きたいんだけど、ここでね、なんか服とか乗せてくれりゃいいのにね。ちなみに、星座占い見とこうか。4週間分の私は、勉強はダメだけど恋愛はまあ悪くないかなみたいな。じゃあ今の間にデートの誘いじゃない、葉月くんに。よし、もう水族館ができてるから、2月の2日に臨海地区の水族館に一緒に行きませんか。別に OK。 よしじゃあこの間も魅力を上げておいて。わお、誰だ。あー、キジョウくんか。まあキジョウくんとも帰っとこうかな。でもなんかあんまり仲良くすると藤井ちゃんになんか申し訳ない感じが。そらもう、そういう誘いは断られへんわ。おお、なんかあれだね、やっぱイケメン気質な感じがあるね。というわけでキジョウくんと楽しく下校したと。オッケー。で、まあガンガンね、パラメータ上げてって、さあデートなんだが、七分丈のシャツに、ブーツカットで、アクセは、ブレスレット、こんな感じじゃない。で、デートに行きましょう。さあどうよ。いや、いいよ。なんだろう、少しでもなんだろう、葉月くんが嫌がらないでくれるといいな。待たせたな。いや大丈夫、全然今来たところ。そっか、さあその服。あー、ダメだ、わざと。わかんない、葉月くんの好みが全然。見てて寒くなる。七分丈の着て水族館行こう。男の子の好みって大変だな。水族館久しぶりだ。ほうほう、いいな、やっぱり。あの、これな、水の中のアートだね。そこまでの言葉を求めてるかな、葉月くん。魚綺麗だねぐらいでいいんじゃない。模様がいいな。お、よかった、見ていて飽きない。まあまあかな。あー、後でよかったんだ。食べれるかなはないでしょ。お疲れ。じゃあ、あ、なんか楽しかったからまた誘ってくれよなみたいなこと言われなかった。あー、くそ、服がダメなのか。で、何、次週日曜課外授業。あ、もう行かないです。もう行かないです。もう氷室先生とは吹奏楽部だけの付き合いで結構です。誰、藤井ちゃんか。まあ、藤井ちゃんとは喫茶店でも行こうかな。その話乗った。オッケー。藤井ちゃんとはね、仲良くしておきたい。お？ああ、よく聞く音楽。
私この頃インディーズに凝っててさ、ライブ行きまくり。アグレッシブな女だなお前な。結構いいよ本当。最近かっこいいアーティストばっかりだし。ね、今度一緒に行こう。俺はいいや。あの葉月くんとデートに行きたい。まだリッチ度もあるから。ショッピングモールちゃうのかな。こっちのあ、間違えた。ブティックシエラ。あ、ブティック違う、そう、シエラの方に行こう。なんか冬服の可愛い服ないかな。いらっしゃ。さてさて、あー結構あるじゃない。全身デニムワンピース、ジャン、半袖のワンピース。いや結局半袖のワンピースじゃダメなんだよ。アンダーはだから模様編みのニットとか買って、あとトレーナーはいいや。ノースリーブのパーカー。多分葉月くんはそこまでカジュアルなのは望んでないんじゃないかな。Gジャン買っとこ。とりあえずソールドアウトにしておいて、ここもソールドアウトにしとこうかな。だからちょっと買えるものは買い占めといて、買い占めたらなんか新しいメニューが出るとかあるんじゃない。でね、全身コーデだったらやりやすいから、ちょっといい感じに減らしといて。なんか結構不当客じゃない、こんな買い物してるの。お、日村先生だ。日村先生、来るな。それ以上私に近づいてはいけない。え、どうしてですか。落とし穴があるからだ。ほう、落とし穴、落ちた。忠告したはずだ、なぜ落ちる。なんかすいません。出てきなさい藤井、君のいたずらでまた被害者が出たぞ。藤井ちゃんか。バレてました。藤井ちゃん、高校生にもなってこんなに馬鹿げたことを考えつくのは君くらいのものだ。この落とし穴、藤井ちゃんが。ごめん、今度こそ氷室先生のびっくりした顔が見れると思ったんだけどさ。悪質だね。君はその情熱。行きません。先生の慌てた顔を見る。高校生活の意義。ではもう少しまともな意義は持てないのか。行ってやれ行ってやれ。無理です、さよなら。やべえ、藤井ちゃんがやべえ。待ちなさい。え、君にはまだ用がある。何。この穴を埋めて元の通りにしておきなさい。え、私が。君がだ。なんでそれから藤井に伝えておきなさい。はい。挑戦は何度でも受ける。しかし君の努力が報われることは決してない。あの、それだけ言うんだったら穴埋めるの私にやらせるのやめて、持っていいですか。以上だ、行ってよろしい。いや行ってよろしいって、どっち、何。え、行っていいのか穴埋めるのかどっちかはっきりしてもらっていいですか先生。まあとりあえず、メールは来てないもんね。あ、来てた。明けましておめでとう。あ、志保さんから来てた。周りがのんびりしてるお正月こそ差をつけるチャンスなんてね。あ、なんか可愛いこと言うじゃん。で、ファーストフードはいいや。もう葉月くんの横のね、あのなんだっけ、喫茶店で働いてるんだから、ブティック接客もいらん。なるほど、いろいろとあるんだな。で、まあまだ1月だっけ ?2 月かも。おしゃれコラム。まあ今月はデザイン T シャツパープルコサージュ。コサージュね。まあまだまだ魅力を上げるチャンスはあるはずでしょうと。なんだ、今日も一日無事に終了。バレンタインデーだっけ。チョコレート買いに行かなきゃ。バレンタインデーか、高級チョコ買うよ。ギリチョコも買おう。ありがとう。よし、もちろんね、葉月くんに受け取ってもらいたいので。え、手作りチョコどうしよう。お前なんでそんなギリギリに思い出してんの。アホちゃうのお前。今からも作ろう。間に合い間に合い。よし頑張ろう。葉月くんに喜んでもらうチョコを作ろう。チョコを切って、包丁、え、なんだろう、雑。え、つくしくんが指示を出してる間に左スティックを操作します。焦らず落ち着いて操作しましょう。なんで急にミニゲーム。ああはいはい、了解。はい、よいしょ、やった。こう姉ちゃん頑張れ。こう、次はこう。お、うん、反対なんだよね。いいんじゃない、いいんじゃない。あと残り半分、あと、あ、14問もあんの。こう、あぶね。こう、これはこうか。矢印を潰すようにこうか。オッケー、もうちょっと、パーフェクトいこう、パーフェクト。はい、
こう、あと1回ラスト、こう、やったー。もう全部雑、あの、なんだろう、家今ボロボロだよ大変よくできましたよくできてねえよ料理は片付けまでって言うだろうがよお前片付け全然できてねえじゃねえかよ。よし、さてさて、受け取ってもらえるのかな。だってもう姉ちゃん起きてるか。あれ遅刻。あの、少しノックしなさいっていつも言ってるでしょ。せっかく気持ちよく寝てたのに。気持ちよくね。ま、遅刻してもいいんなら別にいいけど。よくないよくない。ほんじゃ俺は先に学校行くから行ってきます。うん、早く支度して学校に行かなきゃ。さあと、んギリチョコだよね。ギリチョコ、ギリチョコをあげるのはだったよね。バックログねえんだもんな。ギリチョコだよね。ギリチョコは氷室先生にあげる。うん、よかった。氷室先生。八神どうした。あの、これバレンタインのチョコレートです。教師に送るチョコレートなら職員室は昨日チョコ受付箱に入れておきなさい。後で教員全員に。氷室先生に受け取ってほしかったのに。規則だ。クラスと使命の記入を忘れるな。はい。なんかせっかく作ったのに先生ひどいな。さあ本命チョコ、葉月くん。葉月くんもチョコなんていくらでももらってんだろ。なんだ。はい、これバレンタインのチョコ。どうも。こんなものかな。なんだろう、そっけねー、何の実感もねー。うわ、そういうことか。これ一周目理解できねえだろう。お、森村やるよマジか。お、八神さん。うん、バレンタインチョコレート。あ、もしかして手作りですね。でもいい反応してくれるな。お前いい子だな。葉月くんにあげたかったところだけど、まあちょっと来年は気をつけなきゃ。で、部活動はよいしょ、今週だ。あー、ダメだった。で、まあバイトの金もないからだし、衣装はそこそこまとまってきてる気がするから、とりあえず週末までは魅力を上げに行こう。誰？須藤。須藤ちゃんか。須藤ちゃん、あの、またあれ、あー、呼び名変えないと。一人で帰ろう。あれだ、今お嬢になってるから多分反応してくんねえや。で、とりあえず魅力100まで上げたいな。で、電話しよう、葉月くんに。葉月くんの好みの衣装がまず理解できた、したいな。期末前で来てくれるかな。でもあれでしょ、なんか何もしないもん、なんか天才みたいな感じでしょ。繁華街で映画館、映画館とか行くタイプかな。ボーリングとかはもっと行かないタイプだと思う。ゲームセンターとか行ってくれるかな。楓ちゃんゲームセンターすごい好きなんだけど、どうだろう。やめとく。あー、ごめんなさい。なんか場所が悪くて断られた感じじゃない。なんか、あ、なんか、あのさっきのなんか、なんだっけ、パート3ぐらいの断られ方と違くない。悔しいな。とりあえず週末まではしょうがないから、もう毎週末にデートに誘おう、葉月くんに。ゲーセンはダメ。期末が終わった後に、そっか、水族館好きだったから動物園とかもいいんじゃない。うわ、マジか。うわー、マジか。全然。あ、待って、どう、技能、どう、技能。バッチリバッチリバッチリ。葉月いるね、ちゃんと。ダメだ、技能だけ取れねえ。どうなった。まあ37位ってか、あれなんじゃない、前回の期末と同様に語学数学選択芸術100点だったら八神さんもね騒がれていいと思うんだけどね。技科が取れねえな。八神。はいはい。氷室学級の生徒として自覚が出てきたようだな。そういうわけじゃないです。しかしここからが勝負だ。油断せず寸暇を惜しんで学業に励むように。油断せずは沖合に行ってほしかったな。よし頑張ろう。で、さて、技巧、気配り、運動、運動と仮定するか。
でも運動のパラメーターを上げても葉月くんは喜んでくれないと思うんだよね。葉月くんじゃないと思うんだよな。まあでもあれだけ低かったってのは多分藤井ちゃんか。藤井ちゃんだったらまあ一緒に帰ろうよ。オッケー。喫茶店の方がいいとこあんのかな。これなんか別になんだろう、パッて発生するだけだからぶっちゃけどっちでもいいんだけど。でまあ運動やっときつつ、姉ちゃん起きてるか。どうした、学校行くの。今日はホワイトデーだろ。あーそっか、なんせたくさんもらっちゃったからさ。いいなお前イケメンはな。いやいや、お姉ちゃんは今葉月くんに見てもらいたくて必死なのに。ヤガミ、はいはい。これは男性教師一同から。一同だ。以上。あーはい、これは完全にギリですな。葉月くんは、ヤガミ、いや、やったこれ渡しとく。やったギリ。まあこれもギリだよね。森村君は、あの、やった、みんなからギリもらった。まあなんだこれ、なんだこのモヤモヤ感。何、女の子ってこんな中戦ってるの毎回大変だね。いやはや、まあ今週末あれだわ、部活出ちゃって電話できなかったから、まあ運動しとこう。まあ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 、まあ、なんだ矢神。あれ、よく似た上アルバイトも結構だが。あーそうですね、あの学業は別に、あの私成績低い方じゃないんでいいんじゃないかなと思うんですけど。これはなんだ、金曜日、あ祝日か。電話するか、葉月くんに。さて葉月くんに、葉月くんに23日の春休み開始の、いや動物園どう、やめ、あー何がダメなんだろう、場所なのかな。もう葉月くんに電話しよう。動物園がダメならば、どう、水族館は来てくれたら、もう一回ショッピングモール行くかい。やった。あーなるほど、なんだろう、全然わかんないな。でストレスを下げとこう。なんかやっちゃってね、ストレスが高くなってるのが原因でとかだからね。また衣装、衣装はちょっと待って待って、アンダー、あトップがないのか。あ何これ、マイセットでみたいにできるの。あ便利だね。でもニットで寒いみたいなこと言われたよね。模様編みのニットにストレートパンツ、スポーティーがついた、スポーティーがついた。意外と長袖のワンピースとかだったらいいんじゃない。長袖だったら冬でしょ。でワンピースだったらちょっとクロスピンなんかでちょっと可愛く髪型のところにアクセントを乗せてみたいな、こんな感じでどう。シンプルかもしれないけど。待たせたか。いや全然。そうか、やったー、怒られなかった、衣装で変な好感度下げなかった。でこれお前にいいと思う。お買うか。あばバカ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 、連打しちゃったよ。買うよ、もう30リッチぐらいバン払うよ。お疲れ。じゃあ、あーまたなんか好感度が上がってない感じ。あーなんか連打しちゃダメだな、気をつけなきゃ。もう2年目だもんね、かれこれね。葉月くんこっちのこと見てくれるかな。まあとりあえず今回はこの辺で、また次回お会いしましょう。 See you next time。 バイバイ、お疲れ様でした。